1974年撮影の航空写真。左上は、大村協定城大村神社大村公園は、長崎県大村市久島にある、大村市立の都市公園である。旧島城跡の外堀を利用してできた公園で、春には、染井吉野や国の天然記念物の大村桜、花勝負、筒子などが咲く。日本桜名所百選、日本の歴史公園百選の一つ。 大村市役所の南隣にある1939年に公園として指定1963年に人工池の桜田の堀が完成1964年までに陸上競技場や野球場、テニスコートなどを用した総合公園として整備された1984年時点の総面積は16.85ヘクタール大村桜は 里桜の突然変異種。1941年に大村神社で富山三郎によって発見され、1967年5月に大村神社の大村桜として国の天然記念物に指定された。二段咲きで多くの花びらを持つのが特徴である。さらに1947年に富山三郎によって二段咲きの串間桜が発見され、 1967年に長崎県の天然記念物に指定された。大村公園の花勝負は1959年に植えられた肥後系と1963年と67年に明治神宮外苑から移植された江戸系からなる。現在は約30万本が公園内にある。ありがとうございます。